獅子舞とは伝統芸能の一つである。日本の獅子舞は全土で行われており、バリエーションは多岐にわたり、昔は模様や表情は日本独特の渦巻き模様であったが、近年各地で工夫を凝らしている。昭和町内の6つの神社の30頭の獅子が一堂に集まり、古来より伝承された歌に合わせて弦を組み優雅に舞います。以上、30頭の獅子の揃い舞いです。長野県全域は日本の獅子舞の縮図というべき域である。日本の獅子舞のすべての要素が長野県に集まっています。幾百年の伝統を受け継ぐ杵振り踊り、華やかなお囃子と力強く響く花馬歌、五穀豊穣を願っての祭りである。数々の獅子舞を取材撮影してきたが、尻尾を強調する獅子舞は下呂町の田の神祭りが初めてである。9月終わりから10月にかけて、五穀豊穣、家内安全、里の平和を神様に祈願するどぶろく祭りが盛大に行われます。